折檻部屋。おそらくラジオ業界ではもう周知の事実となっているかもしれないが、かつて東京、四谷にあった〇〇放送の究極者はもともとキリスト教の修道院だった。3階に、調整室、という部屋があり、ここはもっぱら出るという噂だった。また実際に数多くの目撃者も存在し、私が懇意にしている〇〇放送の元社員 T も、その一人である。T はその日、九段の、調整室、で編集作業に没頭していた。夜中12時を回っても家路にはつけず、眠たい目をこすりながら不眠不休で頑張っていた。2時を回った頃である。彼は少し仮眠を取ろうと考えたらしい。椅子2つを並べて簡単なベッドを作り、靴を脱いで横たわった。そのまま寝過ごしてしまわないよう携帯のアラームをセットする。30分後、T は目を覚ました。彼は寝ぼけ眼のまま携帯を手繰り寄せ、アラームを切った。しかし、切れなかった。音は鳴り続けている。そこで彼はようやくわかった。この音は、アラームの音じゃない。T が片目をうっすら開き見ると、やはり携帯のアラームはまだセット時刻になっておらず、その何かの音はどこからともなく聞こえていた。バチン。バチン。まるで革製のベルトで何かを叩いているような音だった。しかし T はまだ半分脳みそが起きていなかったのか。うるせなー、程度で済ませ、再び目を閉じたという。しかし閉じてすぐ、また目を覚ました。彼は気づいたのだ。この音はこの部屋の中で鳴っている。彼はガバリと起きた。慌てて左右を見回す。が、誰もいない。でも音は聞こえる。バチン。バチン。音は次第に大きくなっていった。恐ろしくなった T は部屋を飛び出した。その時に聞いた、女のすすり泣くような声を。部屋の隅にぼーっと白い塊が浮かび上がったかと思うと、そこに黒く細長い影がすごい勢いで飛びかかり、その度バチンという乾いた音は無慈悲になり続けたという。後日、T は調整室にまつわる黒い噂を聞いた。あの部屋はかつて、キリスト修道院の、折檻部屋、だったらしいのだ。しかし、あの身を切るように痛々しい光景を見てしまった彼は私にこう言った。あれはどう超えてる？あそこは折檻部屋じゃなくて、〇〇部屋だったんだよ。その放送局は数年前、浜松町に移転した。それと同時に究極者も解体され、今ではあるマンションが建っている。犬鳴岬。全国に多数ある心霊スポット。
その中でも特に有名なのが、福岡にある、犬鳴峠だ。テレビや雑誌で紹介されることも多くご存知の人も多いだろう。そんな犬鳴峠には現在も使われている新トンネルと、もう閉鎖されてしまった旧トンネルがある。2年前、テレビの心霊特番で犬鳴峠を取り上げることになった。そこで構成作家の私とディレクターは犬鳴峠で実際に起きた心霊現象を集めるべく、地元の人たちを取材して回っていた。その中で一番よく聞いたのが、新トンネルには白い軽自動車で入ってはいけない、という興味深い噂だった。何やら、白い軽で入ると必ず幽霊を見るらしいのだ。それを詳しく知る30代の男がこう話してくれた。当時19歳だった彼は彼女と肝試しをしようと、深夜の新トンネルに白い軽で入った。もちろん噂を知っていながら、だ。トンネルを入ってすぐ、二人同時に耳鳴りがしたという。偶然だとしても怖い。と思いながらトンネルの中央に差し掛かったところで、彼女が、足を掴まれてる、と急に泣き出した。足元を見ても掴んでいる手などなかったが、あまりに泣き叫ぶので急いでトンネルを抜けた。そして彼女のジーパンをめくり足首を見てみると、くっきりと手形がついていたという。このような話を受けて、私とディレクターは、じゃあ白い軽で走ってみよう、と実行に移した。ディレクターは運転、私は助手席でデジカメを回していた。いざトンネルに入ると、まず驚いたのはその雰囲気。台風前のもやもやした空気を何倍にもしたような、なんとも言えない気持ち悪さだった。そしてトンネルの真ん中あたりに差し掛かったところで異変は起き始めた。今、耳鳴りしたよな。驚いた。我々二人とも同じタイミングで耳鳴りがしたのだ。あの男に聞いた話と同じじゃないか。と盛り上がっていると今度は、キュッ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 、と、まるでテーブルを拭いているかのような音が不規則になり始めた。ブレーキをかけている音ではない。これ、心霊現象じゃないのか？私は無我夢中になってデジカメで周囲を撮り続けた。幽霊の姿を捉えるためだ。そしてトンネルを出てすぐのところで車を停車させ、録画した映像をチェックした。だが、そこには何も映っていなかった。聞こえたあの不可思議な音もマイクに入っていなかった。確かに聞こえていたのになぜ？残念に思っていると、車のリアガラスが異様に曇っていることに気づいた。フロントガラスやドアガラスは全く曇っていないのに。車を出てリアガラスを凝視した私とディレクターは言葉を失った。曇りの正体は無数の手形だったのだ。はっきりと指紋まで見て取れるものもあった。まるで車を引き止めようとしたかのように、
伸びてこびりついている手形。まさか、私は試しに自分の指をガラスにこすってみた。トンネルで聞こえた音と全く同じだった。さすがに血の気が引いた。正直な話、これまで取材してきた心霊スポットは嘘くさいものばかりだったが、ここは本当の心霊スポットだ、と確信できた。私が何を言いたいか。犬鳴峠だけはミーハー気分で行くのはやめておけ、ということ。アイドルの結婚式にて、グラビアアイドルと結婚したディレクター。放送作家の私とそのディレクターは古くからの知り合いです。私が駆け出しの作家で、彼もまた新人アットだった頃に同じ番組を担当していて、それからは半年に一度ほど、近況報告を兼ねてご飯に行ったりしていました。ですが、そんな彼がまさかグラビアアイドルと結婚するなんて、それを告げられた時は嬉しさ半分、悔しさ半分でした。これはその結婚式で経験した身の毛もよだつ話です。ここでは彼の名前を仮に、田中、とします。式当日、超一流ホテルの会場にはテレビ局の上層部や芸能事務所の偉い方、そして人気芸能人たちが多く顔を揃えていました。そして芸能人を取り囲むマスコミの面々、さらに好きな紙は多数のお祝いコメントブトアがスクリーンに流され、その中身はテレビのゴールデン番組で視界を張るような超大御所タレント、何度もミリオンヒットを飛ばしたカリスマミュージシャンの姿もありました。まさに芸能界とはこのことだと、私も業界の一員ながら、その華やかな光景に、すごいなぁ、とため息をついてしまうほどでした。寒暖タイムを利用して、私は新郎の田中に酒を注ぎに行き、結婚おめでとう。こんなに偉い人たちに祝われたら浮気できないな、と少しからかいました。すると田中は、当たり前だろバカ。ありがとうな、幸せになるよ、と笑って返してくれました。そんなこんなで式も後半に差し掛かったところで、新婦の友人代表からのお祝いスピーチタイムに突入しました。スピーチするのは新婦が所属する事務所の後輩アイドル。普通は地元の親友などがするものですが、業界人が集まる芸能界の結婚式においてはお祝いスピーチがプロモーションの場として使われることもしばしばなのです。壇上に上がり、スピーチを始める後輩アイドル。新郎の田中さん、新婦の〇〇さん、ご結婚おめでとうございます。私が新婦の〇〇さんと出会ったのは番組のオーディション現場でした。オーディションでうまく話せずに落ち込んでいる私を〇〇さんは優しく励ましてくれました。と、いい感じの出だし、
しかし状況は一変します。そして新郎の田中さんと出会ったのはとある合コンでした。酒に酔った私を、田中さんは自宅マンションへと持ち帰りました。会場の空気が一気にピンと張り詰めました。さらに後輩アイドルは続けます。そのまま私は新郎の田中さんと体の関係を持ちました。それから1年間、何度も会ってはセックスをし、その度、田中さんは私に愛してると言葉をくれました。会場はざわつき始め、田中は下を向き額には大量の汗をかいていました。そう、この後輩アイドル、実は田中の過去のセックスフレンドだったのです。遊ぶだけ遊んで、私をゴミのように捨てた田中さん。いつまでもお幸せに。彼女はそうスピーチを締めくくると、マイクを田中に投げつけ、泣きながら式場を去っていきました。水を打ったように静まり返った会場に、キーン、というマイクのハウリング音だけが響いていました。その後、式は続けられましたが、新郎新婦の顔から笑顔は消え去り、一度も目を合わせることはありませんでした。まさに最悪の結婚式です。そして式から3日後、彼らは離婚。この一件で田中の悪名は広まり、テレビの仕事は激減。今は地元に帰り、土木作業をしながら貧乏生活を送っていると聞きました。